皆さんこんにちは。ご無沙汰してます。散歩チャンネルケンパです。今日は2025年1月1日、お正月キャンプです。新しい幕で、キャンプします。場所は、家から一番近いキャンプ場、柳瀬キャンプ場です。設営終わってちょっと寒いのでね、マルタイの棒ラーメン、こいつを早速作りたいと思います。よいしょ。粉末スープ、よいしょ。よいしょ。粉末スープ、なんじゃこりゃ、油、よいしょ。いい感じにできました。いただきます。お、いい感じ。皮もいいね。熱い。汁は熱い。でもうまい。よいしょ。ごちそうさまでした。超えるかな。
はい。お、うまく焼けてる、うまく焼けてる。保冷剤にくっついてたのでビールが凍ってた。表面結構焦げてるんですけどね、お肉ね、中ちょっとジューシーなんですよ。いい感じです。よいしょ。最後の一本いただきます。ごちそうさまでした。あったかい。すげえ。